に勝ってええぞ。それ、いい雰囲気の棒だな。出る？やらねえぞ。自分で見つけろ。ああ、いいな。もうか。チョッパー、お前今日は強気なのかい？そうなんだ。この3人がいると心強いな。あれ？でっかくて変な模様の木だね。動いた。何が動いたって？チョッパー。なんでもね、大したことねえよ。が動いたなんて言ったら、ビビってると思われて笑われちまう。なんだ？あの変な模様のでっけえ根っこは。だろ？やっぱ変だよな。根っこがなんで動いてんだ？